はい。オイル消えてたんかな。違和感全然なくなった。なんかキュッキュはならんかったけど、それでも踏み込みのちょっと抵抗あった感じ。うん、なんか変な光がなんかあるなと思って。それがなくなってる。どこですか。案外そんな単純なこともあるんだな。うん、まあちょっと様子見てって言ってたし、ちょっと晴れの日じゃないと分かんないけど、うん、晴れの日じゃないと分からんけど、多分大丈夫。なんともない。次の点検までにならんかったんやけど、まあもしなったらなったで、その時はその時で。にゃーにゃ普通にしてならないです。ー大丈夫。にゃーにゃーにゃ晴れてる日に調べてくれって言われたけど、雲めっちゃ微妙な天気や。だけどまあ 2週間経ってもならないから、とりあえず大丈夫じゃない。大丈夫。まあまた 1ヶ月2ヶ月はちょっと見てみな分からんけど、車検までは待ってほしいな。うんうんうん、眠たい。